西梅田でのお仕事が終わりました。今いるのが堂島薬師堂の前です。堂島万座、ここにあります。純駆堂さんがあるところですね。お家帰る前にちょっと何か食べたいな、できればお肉が食べたいなということで、こっち方面行ってみます。休みの日のこの辺りは本当に静か。食べ亭です。ここでございます。久しぶりに来たらメニューが増えている。2階席限定メニューなどもある。私が行きたいのはカウンターなんですよね。この奥にあります。行きましょう。あとはですね、結構ね、美味しいお店がある。しかもリーズナブルに楽しめるお店が集まってるんです。まず素晴らしいっていうのが入りやすいポイントですよね。こんばんは。いらっしゃいませ。お願いします。へへ。ここ大丈夫ですか？どうぞ。食べちゃんです。どうしようかな、飲み物。梅金ありますよ。梅金ってあれ何なんでしたっけ？日本酒？焼酎と梅干しを前割りしてるやつ。なるほど。それをじゃあ。それで、はい。お、どうぞ。ありがとうございます。ぴったり。マジでこれ。ああ、うまい。そっか、梅酒じゃないんだね。梅酒で。自作？梅干しと割りをね、梅のシロップ。東京でバイスサワー。阿部ちゃんオリジナル。はい。そうかな。来た。めっちゃ綺麗。あっさりしてます。阿部ちゃん、飲み干しそうな気配です。早い。どうしよう。クイクイ入るよ。これってクイクイ飲むと危険？3杯目までいけるじゃん。？3杯まで？3杯までいける。中にアルコールの分は結構高い。おかわり。おかわり。美味しいね。そんなに酸っぱくないかも。またこれ口からいくパターン。口からいくパターン。せー。フルコッチ味噌漬けって何ですか？韓国の青唐辛子。辛い？行ってみる。フルコッチ味噌漬け。だから出てくる牛串に乗っけてもらったの。あ、そうなんだ。あ、辛っ。辛っ。これご飯にいいね。いけます。これ焼きおにぎりもいいよ。ああ、そうですね。辛っ。いけんや。ますますこのお酒が甘く感じる。あかんやん。うまい。全メニュー制覇できる感じですもんね。
ああ、でもそれぐらい来てくれてますもんね。来てる。しかも来るたびにメニューが変わってる。私白わさびふわふわ好きだったのにな。西洋わさびを知った上で一緒に来た人に出して食べてみっていうあれがどっかタイミングでやります。だってはい2本目、ハラミと上タン。そうハラミと上タン合ってる？合ってます。上タンからいこう。タンはこのままで美味しい。前にもハラミソンっていう調味料あるんですよ。よかったです。これですね。これも自家製。ハラミソのせ。あ、これカレーっぽい。ああ、近いかもしれないですね。あ、これも美味しい。おお、やばい、すでに酔いが回ってきた。あ、1杯で天国、2杯で地獄、3杯飲んだらあの酔いって書いてある。じゃあ3杯飲もう。3杯飲んだらいい。誰も連れ帰ってくれへんからな。ミノでございます。ミノ来ました。阿部ちゃん、危険な気がするけどもう一杯。ちょっと顔赤くなって。美味しい。はい、4本目、チンジャオロース。チンジャオロース来ました。大体これがチンジャオロースってすごいよね。食べたらチンジャオロース。食べたらピーマンと一緒に食べる。食べてください。ピーマンと一緒にチンジャオロースなってます。あー、こぼれた。3杯目。マルチョウ来ました。これはタレつけた方がおすすめ？じゃあそのままでも味ついてるんですけど、このまま一口目そのままいってください。一口目このまま。二口目はさらにといったさっきのプルコッチがまだ残ってれば乗っけて食べる。めっちゃ残ってる。プルコッチを乗っける。あ、美味しい。プルコッチのせ。プルコッチのせあり。めっちゃいい。いちご美味しい。ハンバーガー。ついで気をつけてください。ハンバーグ来ました。美味しそう。阿部ちゃんどうしよう、飲み終わっちゃった。違うのいきます。どうした方がいい？ちょっと優しめにな。はい、言われた通りにする。美味しい。すっごいジューシー。何使ってるの？
ついてきたよ。マドラーです。吸えない。マドラーだって吸ってしまうわこれ。おお、美味しそう。これをこのタレにつけて、召し上がってください。はい、かつこれも乗せる。こっちにね、タバスコも多分ある。はい、タバスコもいきます。まずはこのまんまね。このまんま。ほんとピザみたいなチヂミ。ふわふわ。熱っ。チーズふわとろ。美味しいですね。タバスコも行ってみる。タバスコ。合う。タバスコも合う。もうこれ、このポン酢が合う。阿部ちゃんいい仕事してる。ありがとうございます。すごく美味しい。ただこれ食べると締めが入らない。締めがお腹いっぱいになるパターン。これ締めでもいいよね。まあつまみでもいい感じのぐらい。多くの皆さんとお近づきになれるように作った千食屋ならぬ千食お近づきの印にどれかもらってもらえませんか？ありがとうございます。買っといてください。ほろ酔いって書いてある。ほろ酔いタイプの青柳まみ煎茶札です。その名も選手札。こちらをもらっていただきました。選手札ももらっていただいたという